メラのフラッシュ設定がオフになっていることをご確認の上、写真をお撮りください。なお、フラッシュの設定方法が不明の場合は、フラッシュの部分を手で隠してご使用いただきますよう、ご協力をお願いいたします。また降りた。あ、降りた。